ターンで初めてで、本当に初めてのパターンでね、うん、何をやっていいやらわからないってところから入る。なるほど、なるほど。じゃあ徐々に探っていこうかみたいな。ほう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 。とうとう言いましたよ、参加することに意義がある確かに、確かにね。はい、はじめまして、コンシェルジュ、はい、旅のね、はい、いろんな情報をお持ちの F 恵子さん。 F 恵子さん、はじめまして。はじめまして、ようこそです。はい、こんにちは。参加することに意義がある。よく会えた。はい、今日はそのコンセプトで来ました。なるほど。一人泡泡隊で。ああ、一人泡泡隊。はい、新しいネーミングが来ました ね、はい、いいじゃないですか。次から次覚えといて、毎回言ってね。はい、さあ、 F 恵子、本当は本当は吉澤恵子です。なるほど、ね、ですよ。はい、でみんなには吉澤 F 恵子って言ってるんだけど、私がどうも気に入って、うん、F 恵子だけでいいって言って、あ、なるほど、どんな場所でも F 恵子、F 恵子って言ってて、ほうほうほう、本人諦めていいです、じゃあ F 恵子って今週10名がね、来ましたね。親しみ込めて呼んでいただけて、本当にありがたいです。ありがとうございます。だって覚えやすいんだもん。なんか、そうそう、ほらほら、ドラえもんのみたいなって言えるからね。藤尾、F 藤尾先生も大好きなので。ね、なるほど。はい、さあ、はい、F 恵子さんは、何をしてる人だ、うん、私は旅をしてます。あ、自分で言ってる。旅人なんですか。みんなに投げたのに、ね、あ、旅人ね。私言っちゃいけなかったんですね、ごめんなさい。あわわたいだからね、はい、旅人なんだよね。もともと旅が好きでした。そうですね、もともと旅が好きで、若い時から、はい、あわわしてたんで、若い時はあわわしながら行ってたんですけれども、うん、近年、近年、はい、でそれまでは別なお仕事をしていて、旅はその余暇のような感じでは。そうですね、私は一応開運のために旅を行ったりもしてたらしてるので、うん、まあ、ラッキーの方角に行くとか、あ、なるほどね、そういうことをここ10年くらいやってきてたんですね。それで今のお仕事に出会ってから、その旅が仕事っていうところに入ってきてるんですけど、うんうん、旅が仕事ってよくない？いいね、うん、心は旅人だけどね、いつも誰が、ね、ごめんなさい、なんか文字が浮かんじゃった。心は旅人で素敵ですよね、でも、うん、はい、旅が仕事っていいな、羨ましい。え、それって行った時になんかすごい仕事ってなるとさ、はい、なんかコーディネートして何してかにして言わなくちゃいけない感じがするけど、そうではない、うんうん、それは全然ないです。もう旅行が大好きで、うん、一緒に旅の仲間っていう感じで遊びに行ってれば、うん、それをお伝えするっていう仕事です。まあ、もっと良くない？っていうかずるくない？自分が楽しめばいいんで、本当に私にぴったり、誰でもできる？あ、もう誰でもできます。じゃあ本当に旅がすごく好きな人でも、うん、そんなに機会がなくてもそれをすることで旅ができて好きになるっていう。そうなんですよ、今、ね、旅に行けてない人ほど、うん、一緒に旅に行けるように頑張ってっていうところで、で時間がなくて旅に行けないとか、そういう方にこそお伝えしたい情報です。国内だけじゃなくて海外も含めて、ね、年に海外もおまけの旅行のように払うんですよ。年間どのぐらいですか？私昨日ちょうどね、夜数えてたんですよ、今年どこ行ったかな、どこ行ったかなと思ったら、なんと、まあ今回今年だけで21回もうすでに、はい、はいはい、海外も含めて、まあね、そうですね、海外は1回、2回、3回ですかね。すごい、毎月、今年は旅月間、あ、今年は、ね、今月旅月間なので、ほんと毎週のように旅に出てて、本当に仕事だよ、いや仕事なんですけれども。だって手帳見てごらん、笑うよ、書くとこないぐらい埋まってるの。あー、なるほどね、めっちゃ早くてるね。あ、そう、でも消せるボールペンなんで楽しそうだよね、うん、あ、もう、そうですね、なんか仕事してる感がない。あー、忙しそうだけど、いいですよね、あっち行くんだ、こっち行くんだ、言うてもね、旅をテーマに素敵な仲間作り、うん、ためのコミュニティなんかも立ち上げて、これからやっていくと、うんうんうん、また皆さんがね、情報をね、お互いどこが良かった、どこが良かったみたいな話とかもね、出てきたりとかすると面白いですね。旅慣れてない人にとってはどこからスタートしていいかが分かんないのよね。分かります、分かります、そうですね、行きたいけど、うん、そしてみたいな、そう、あ、そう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 、うん、
旅の自慢もできるし、情報も含めて皆さんからも来るので、それ聞いてるとさ、なんか行きたくなるしさ、あ、行けるかもって思って誘われたら行ってみちゃおうかなって言って、一回行ってみると、あ、こういうことなんだって分かるとね、うんうん、あ、そうですね、うん、その体験旅行なんかもやってますので、そういうのもね、あの、広く募集、あ、それは気軽に参加できるの？あ、気軽に、そうですね、参加費、あ、本当だけで、うん、いくら万円ぐらい？おいくら万円？それは今は言います、秘密、秘密前によって、まあ、いろいろね、企画によってもあるんで、あ、そうだよね、はい、でそうだよね、そうですよ、遠いじゃないもん、はい、そうだね、え、ニューヨークでもそれでいいっすかみたいなね、そうだよね、実はみんな殺到じゃないですか、うん、そうですね、はい、そんな、かなりリーズナブルな感じ、もうそれは間違いない、例えばってことないの、例えばこんな旅行がこんなだわみたいな、あります、ちょうど先週湯河原に行ってきたんですけど、どこ、湯河原、はい、温泉です、はい、いいなぁ、行きたい、ね、東京駅から踊り子、うん、乗って、うん、しかも往復ついて、うん、で、お食事も夜、うん、はい、うん、で、いくら8000円、それは安いですよね、泊まりですよね、そうです、一泊で行かない、行かない、返されないですね、今って、いいな、あ、そう、驚きでしょ、驚きも、ね、今っていうか、だからもうどこで決めるかだよね、あ、もちろん高い人もあるし、まあもちろんそうでしょうけど ね、そうそう、そう、中学クラブになってるんですけども、うん、そういうクラブなので、うん、これを一緒に楽しむ仲間と、あとは資金作りとかにも出ていくので、それで、楽しい仲間作り、うんうん、人生を楽しむ仲間作りをしています。なるほどね、うん、それなんかこう、ツアー的にあっち行ってこっちってあって全部決まってるの？あ、そうですね、決まってるのもあるし、うん、自由もあるんだし、うん、それは本当さまざまなサービスがたくさんあるので、うん、もうその都度その都度なんで本当にもう言い切れないくらいなんですけれども、うん、これからちょっとずつ発信していければいいなと思ってます、はい、じゃあこれからF 稽古に聞けば旅のことは分かるかな。そうですね。ね、うん。めんどくさがりが多いから。そうそう。はい、そう。行きたいなーって言いながらね。そうそう、行きたいって言ったら、はい、どうぞって出てきたら、これはって言われたら、そうそう、どれにぐらいのね。そうそう。はいはい、ああ、もう阿弥陀口で。そうそうそう。あったかい方とかさ、そうそう、温泉とか、そういうキーワードしか言わないから。そんなリクエストにもお答えできないので。いいですね、助かる。じゃあ皆さんには覚えてもらって、うん、旅のことは F 健康、はい、クリスタル的には旅のことは F 健康、はい、いいじゃないですか、ハマりました、ね、一人あわあわ隊だけで、あ、一人あわあわ隊でよろしい、徐々に慣れていく、はいはいはい、あ、ちなみに先に言っとくんですけど、私旅はすごい言ってるんですけど、旅慣れてはいないので、はい、いないのでいつもあわあわしてるのであのすんごい旅の達人だと思ってもらってもちょっと困るんですけど、あ、じゃあもう本当のキャッチフレーズなんだ、あわあわた、一人あわあわた、でもそういう方も楽しめる、うん、そうなんですよ、旅って、はい、いや、そのぐらいのが楽だよ、 あんまりきちっとされてもさ、あ、ついていけなくなるのよ、そんな人がいますよね、そんな頑張って旅したくないとかもね、はいはいはい、ゆるい感じがいい、ゆるい感じ、食べても食べなくてもいいって言われるといいな、ね、うん、そうですね、はい、今食べろとか今見ろとか言われるとさ、うんうんうん、いや見たくないとか、5分しかありませんとか言われると、いや、もうもっとも、そうそう、本当に ね、だから旅に行けないんだもん、あ、楽しむよ、そうね、見えてる、はい、もういろんな状況には対応して、私はあわあわしてるんですけども、うん、周りのバックアップがいろいろあるのであ、なるほどなるほど、はい、しっかりした人連れてきてよみたいな、あ、なるほどね、いいね、楽しみ、はい、はい、じゃあこれからまたね、ご主人としてもまた旅の話をぜひ、はい、ぜひぜひ、はい、楽しみでございます、あ、結構大丈夫、いい感じで終わりましたよ、はい、ありがとうございます、はい、ことに光る光る、どうもありがとうございました、ありがとうございました、ね、はい、ありがとうございました、ありがとうございました、はい、じゃあ。